くるくる巻くだけ。ローラー巻くさーい。料理スタート。はい、では料理していきましょう。白菜。白菜ですね。こちらの方まず4枚です、今日は、はい、縦半分にしていきたいと思います。半分、非常にシャッと、はい、シャッと。こちらですね、一度600ワットで6分ほど加熱して火を入れることで、ここら辺今ちょっと今日くるくる巻くじゃないですか、巻きやすくするために初めに電子レンジで加熱をします。こちらに入れて、そしてラップをふんわりしていただいて、先ほども言いました600ワットで6分加熱していきます。はい、じゃあこちら加熱したものですね。ちょっとね、この後巻くので少し前に出して、軽く粗熱は取ってあります。だいぶちっちゃくなるもんね。そうなんですよ、ね、こちらを全部でそうすると8枚ありますね。4枚を半分に割ったので、はい、はいはい、ではですね、こちらにお肉の方を、今日はバラ肉ですね、 160g なんですけど、ビョーンとビョーンと、うんうん、あの豚肉ってタンパク質があるので加熱すると固まるじゃないですか、はい、なんで全体に巻くことによって海苔の役割になります。そう、はい、でもっとこう剥がれるのが怖いという方がいらっしゃれば、薄力粉をしてその後お肉のせていただくと、さらにより崩れにくくなります。ロールキャベツとかロール白菜とかよくあのひき肉でやるので、サイドもこうさ、はいはい、あのこういう風にくるくるくるってするじゃないですか、はいはいはい、肉がはみ出ないように。今日はもう豚しゃぶのスライスだからはみ出ないので、あ、もう本当にくるくるくるって。で今日はですね、いろいろ食べるときにお味をご用意しているので、はい、塩コショウとかするのもなし、うん、省いちゃう。そうしましたら手元の、はい、そうで芯の方からくるくるくるってきつめに、もしこういう葉っぱとか気になるようであれば、もう中にペロッて入れちゃったら、そうです、加熱してるのでもういかようにもなるので、油断すると、あ、そうそう、油断するとこう ずれちゃうんですよね。まあ、気をつけてください。油断禁物。まあ生だからね、お肉が滑るので ね。そうなんですよ。これ一度加熱してあるんですけど、うん、まだまだ芯の方とか水分があるので、もっともうちょっとちっちゃくなります。あ、もっとちっちゃくなります、ね。はい。もっとちっちゃくなります。でも小ぶりだから食べやすいですね。うんうん、ね、本当ですね。ではね、炊いていきましょう。白菜の方を入れるんですが、なるべくきつめの方が煮崩れしないので、はい、小さめのなるべく深めのお鍋があるといいと思います。ぴったり。もしお家にあるお鍋でも隙間が空いてしまったら、うん、そこには白菜の芯とか、うん、えのきとか食べたいやつを入れていただければ、できるだけぎゅうぎゅうにして、そうですね、なんで今回もこう立ててしまうとまた隙間が空いてしまうので、横のままで巻き割りを下にして、お、いい感じですね、ぴったりです。そしたらですね、はい、お水、はい、200ml です。和風だし、はい、今日はですね、和風だし小さじ1ですね。コンソメとかに変えていただいても大丈夫です。落とし蓋、はい、落とし蓋です。はい、結構水分量が少なめなので、うん、落とし蓋はしていただけた方がいいと思います。中火くらいでいいですか。はい、じゃあ10分ほど煮ていこうと思います、はい、では盛り付けましょう。でもね、加熱されてるからピラーンって開くことはないですもん。で結構、うん、ね、油が出てスープも美味しそう。あ、ね、そう、美味しそう。まあ、そのまま汁もちょっとかけて。汁。うんうん。だしでしか煮てないので、うん、今日は3種類お味をご用意しました。はい、からしは大人欲しいですよね。ね、そうですね。うん、あとはさっぱりポン酢と、あとお子様には意外とこのね、甘めのもろみ味噌美味しいと思います。くるくる巻くだけロール白菜の完成です。